世界の船旅。きらびやかな宮殿、街中を走り抜ける蒸気機関車、バルト海沿岸の歴史ある港町を人気のプレミアムシップで巡ります。世界の船旅。北欧の歴史遺産を巡るバルト海クルーズ。3月9日土曜午前9時30分放送。